今日は梅子、どんな一日を過ごしていたの？今日はゆぶは仕事で孫が帰ってくるまでお風呂場で震えてました。震えてた？なんで震えてたの？遠くで花火が立てたんです。何なんて言ったの今？遠くで花火が鳴ってたんです。遠くで花火が鳴ってた。梅子なんかもうめちゃくちゃだったね今喋り方がね。はい、遠くで花火が鳴ってたんです。やっとわかった。私たち犬は花火が苦手なんです。そうだね、梅子はね、夏の時期花火の季節になるといつも隠れてるよね。ええん泣かないで梅子。